はい、どうも、キタキノオトマンです。久しぶりですね。今日もゲリーで決めてますけども、今日はね、大麻、マリファナについてね、ちょっとね、僕がね、思ったこと、個人的見解なんでね、あくまで今から話すことは、マリファナを吸引してくださいよとか勧めてるわけではないのでね、そこだけはご了承ください。とね、マリファナっていうのは、まずね、あれですね、簡単に言えばタバコみたいなもんですね。葉っぱだったり、まあ、樹脂だったりね、こうネバネバしたやつだったりね。まあ、基本的に有名なのはこの葉っぱですね。タバコみたいに紙に巻いて吸ったり、なんていうのね、パイプ？こんなんじゃないけどね。これはまだちょっと別のやつなんやけども、こんなに着せるっていうのかな。葉っぱをパーパーっと入れてね、ライターでこう、ブーって吸ったりね。こうやってね、で吸ったりします。これはね、タバコです。マリファナ用じゃありません。ね、僕が初めて、僕も過去にね、何度かマリファナを吸引したことがありまして、その時の話をしていこうかなと。まずですね、まあ、ある研究によれば、タバコや、お酒よりかは害はないと。いうふうな、あれは出てるんですね。皆さん知ってますかね。で、まあ、海外ではね、合法的に、薬として、医療用マリファナ、医療用大麻をね、病院からね、こう、患者さんにね、抗うつ剤っていうかね、まあ、うつ病の人とかにね、渡したりすることもあるそうですからね。で、僕が吸引した時はね、こう、お腹が減ってまして、で、吸引したんですけども、蕎麦を食べに行く途中に吸引しまして、で、めっちゃ蕎麦食べたいってテンションめっちゃ上がったんですよ。なんか、とかじゃなくて、うわ、めっちゃなんか面白いや、みたいな。で、蕎麦屋さんに行ったんですけど、蕎麦屋さん閉まってたんですよ。で、そっから僕の気持ち的にバンって落ちまして、で、もう、なんていうんですかね、もう、気持ち悪い。寒気がする。なんていうの、ほんまに。バットっていうんですかね。バットに入ったって言った方がいいんかな。うわー、もう気持ち悪いってなって、もう、蕎麦が食べたかったのに食べれない。で、あーってなって、もうコンビニ行って、コンビニでおにぎりね、ツナマヨ2つ食べたんですけども、それでも吐きそうなんですよ。なんでかって言ったら、蕎麦が食べたかったからっていうね。僕の中ではですよ。だからもう気持ちが落ち込み続けて、で、いつの間にかなんか、元に戻ってたみたいな気分が悪くなってるんですかね。なんていうのかね。車酔いのひどいバージョンみたいな感じですかね。僕の場合はね。そんな感じがありましたね。ただ、まあ、それのおかげなのかどうかは知らないですけども、また吸いたいとか、まあ、タバコみたいにね、こう、なんていうのね、繰り返す、あれ何やったっけ。何？あれ。アルコールとかタバコみたいにこう、もう一回したい、もう一回したいっていうのはないですよね。まあ、ちょっとパッと名前忘れましたけど、あれの。でね、何が良くて何が悪いかって僕もさっぱりわかりませんよ。でもね、沢尻エリカのしていた合成、マリファナっていうかな、MDMA、あれはね、ちょっと僕やばいと思いますね。僕はしたことないんですけども、やっぱりこう、マリファナってこう自然にあるものじゃないですか。自然にあるものを科学的にいじったらやっぱダメですよね。だから、なんていうの、マリファナも、不正とは言わないですけども、合法化してもいいんじゃないかと思いますけどね、僕はね。だって、ヒルクライムのカツも吸ってましたし、今、その他 DJ も吸ってると思いますよね。吸ってないね。で、だって、沢尻エリカがやったんですよ。沢尻エリカが。沢尻エリカがやってたって言われても、まあ、そうなんやってなりますよね。大体皆さん予想ついてたから。まあ、こんな話、ごたごたなりましたけどもね、マリファナはダメです。薬物はダメですね。翔さんが言ってましたね。薬物はやめろって言ってましたね。橘議員も言ってましたけどもね。まあね、合法化するしないはね、ちょっと僕もよくわからないですけどもね。まあ、とにかくね、これはね、通報しても意味ないです。これタバコなんでね。タバコの葉っぱを中に吸うやつなんですよ、これは。もちろんマリファナも吸おうと思えば吸えると思いますけどね。やっぱり形状がちょっと違いますよね。マリファナ吸ってる人からしたら。まあ、そんな感じでね、今日はですね、コンビニでチキンを買って帰りたいと思います。